はいどうも皆さんこんばんは、ポッキーです。今回ですね、スプラトゥーン実況プレイやっていこうと思います。なんか久しぶりですね。フェスがまたやってきました。この間を、あえてこの間を通る、間を通る男、リア充の間を通る。で、なんか言ってますね。瞬発力なのに傘は卑怯。ちょ、よくわかんないです、言ってる意味が。やべえ、うますぎだろう。あ、そっか、今回のフェス、なんか瞬発力か持久力、自信があるのはどっち？自信がある方？どっちもないけどな、俺は本当にないけど、まあ持久力かな、どっちかっていうと。持久力でやっていきます。さあ来た、ミステリーゾーン。これ毎回あるんですね、フェスごとに。やっていきましょう。ピンク色か。さあどっちのが多いんだろうね、今回は。もう前回のフェスは本当にね、偏ったからさ。まあ、今回はでも瞬発力も持久力もいい感じに分かれるんじゃないかな。いつになったら、なんていうの、ポッキー対プリッツ対決ができるんですか？ポッキー対トッポでもいいけど、いつになったら来るんですかね。本当に任天堂さん見てますか？見てませんよね。はい、見てないって突っ込まれましたね。この回転扉を使ったプレイを皆さんにお見せしましょう。こうやって近づいていく。回転扉を使ったプレイ、誰もいない。回転扉を使ったプレイなのはずなのに誰もいない。見つけた。はい、こんにちは。はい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 、お疲れじゃん。一瞬焦ったね。お、これだいぶ勝ってんじゃない俺のチーム。あ、いい勝負だ。でもいい勝負か。ここ歩いて乗ります。敵が、あ、いたいた。待てよ、なんでそんな後ろ側にいんの。あ、待って、ナイス。後ろにいたな、一人。来てるぞ、気をつけろ。前にいる、絶対いる。この回転扉を使ってなんかやるつもりだ。ここに隠れて敵に近づく作戦。はい、気づかれてない、気づかれてない。はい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 、後ろにいる。んー、倒せない。倒せなかった、意味ない。よし、はい、雲を上げて回転扉を使ったプレイ見せるか。よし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 、近づいてることを知らない奴らは、奴らは知らない。はい、こんにちは。なんか下手くそだな、マジで。エイム力がなくなってる。あぶね。お、ナイス。上から撃ってくるのほんとずるいわ。爆弾投げとこう。さあ、あと10秒。これは勝ったでしょう。これはもらったな。おいおい。最後の最後に、最後の最後に。よし、最後の最後に倒した。おお。これは勝ったはず。いいスタートダッシュを切れたんじゃないかな。はい、完璧。持久力がある方がいいってことを皆さんにお見せしましょう。だから僕この動画で持久力ある方がいいってことを証明するんで、皆さん走り込んでください今日から。僕は絶対走らんけどな。さあ来た、またまたか、ミステリーゾーンで、やっていこうと思います。てかもうミステリーゾーンでさ、持久力がなんちゃらかんちゃらってもう完全に下ネタじゃねえか。ダメですよ、ダメですよ、これ以上は。本当にスプラトゥーンっていう素晴らしいゲームで、よくもまあ俺こんなにひどいことを言えるなって自分で思っております。じゃあ回転扉を使ったプレイ。あ、ここ濡れないんだ。じゃあ回転扉を押されるプレイにするか。よしよしよし。あー、ちゃんと塗ってくれた、ありがたい。ちゃんと塗ってくれたんだ、俺のこと分かって。でもこれみんなおすすめです、使ってくださいぜひ。危ない危ない危ない、今回転扉を使ったことによって避けれたね。あ、気づいてない。はっはっは、こんにちはだ。よしよしよし、いい調子。しっかり塗ろう。ここら辺も塗って、もう一周回ってくるよ。あぶね。いや、回転扉最強説マジであるからね。あ、普通にいるんだけど。普通に今いたな。あ、爆弾そこに乗ってくんの。うまい位置乗ってきたな。爆弾撃っても意味ないんだよね。それがちょっと嫌だけど。あー。ミサイル。気をつけて。いるんだよな、絶対この下に。あいつか？うまくいけ。あぶね、やばいやばい、爆弾。こうめ。うまくいったね、今。はい、爆弾じゃなくて、雲投げて、で、回転扉で向こう側に行くか。よし、塗っていこう。鉢合わせしないことを願おう。よし。やべやべ。そっち行った。あー、今の倒せれば。ダブルキルは確実だったのに。待てよ、このままじゃ負けてしまうぞ。やべ、10秒しかないの、もう。待って。倒して。あいつにチャージャー？何が起きてんの？もう、ちょっと、負けるんじゃない？これは。うわ、これ負けたな、絶対。ええー。
うわ、11だわ、瞬発力と持久力。これ負けたよね。まあいいだろう。まあいい、まあいい。うん。次さあ来た、縁側河川敷。ここ初めてやる。てか電車走ってるぞ。初めてプレイするんだけど、ここ俺だけ？やばい、遅れてる俺もしかして。いや完全に遅れてるな俺、スプラトゥーンが。もうここ初見プレイはやばいでしょって感じでしょ、みんなからしたら。やべえな、最近全然できてなかったからな。ここ塗らなくてもいいとこなんだ。このステージを見つつやるっていうね、新しい。あー近づけないなぁ。2対1はね、確実に負けるからね、スプラトゥーン。塗り意識高めていこう。オッケー、いいね。あ、しっかり投げるよ。バカー、目の前のこの謎の鍋みたいなのに当たった。はっ、ちょ、バケた投げたかった。ないか。どっからどっから、上からか。ほい。お、すげえ面白い、ここ。スケート3でこのステージあったら面白そう。スケボーが、はかどりそう。気をつけろ。はっ、あー外したな。あの上に上がりたいけどちょっと無理かな。回ってけないのかな。やばいやばいやばい、敵が多い。ちょっと敵が多いな。いるいるいる、ちょっと待ってよ。投げて気をつけろ。でも一回も死んでないけどね俺まだ。でも一回も誰も倒してないけどね。うん、一回も死んでないけど倒してない。さあどっちがいいんでしょうか皆さん。これはどうやってあの上に上がんの、敵側の。それがわかんねえわ。あっ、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 どうだろうな。いい、いい、いいしょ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 。オッケー。やっぱ持久力なんですよ、皆さん。瞬発力なんかあってもね、こう、あれだから短距離だけだよ、強いのは。うん。やった、俺1位だし、しかも。いいね。ランクみんな高えな。さあ、来た、バッテラストリート。あと武器変えました。ローラーにしました。やっていきましょう。え、緑？え？あー、これ同じ。うわ、持久力かぶり来た、ここに来て。マジかよ。え、この緑めっちゃ好きなんだけど、なんだこの蛍光グリーン。え、結婚したい結婚決めました。はい、はい、はい、バレてない。はい、バレてない、バレてない、バレてない。はい、バレてないんぐ。よっしゃー。これだから、スプラトゥーンの醍醐味。バレてないんぐ。ちょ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 。よっしゃ、OK。春雨を倒した。よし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 。今のは俺の勝ちだからね。うん。こうトークを途切れさせないことによって死んだことを感じさせないポッキーのプレイング、やられたって。だから全然燃えないよねっていうか、同じ者同士で戦っても持久力対持久力って。よっしゃー、アンジーを倒した。アンジーナイスって言ってくれてる。俺のことかな。いやマジ強化強いよな。てか今のでも知らないんだぜ。ちょ、ここに降りてくるやつは、うわーもうそれは無理爆弾との挟み撃ちはきついな。いやー、あと30秒か。時間がないぞー。もう死ねないな。これは、まっすぐ行くか。真ん中に一人いる。ちょっと待てよ。強化マジしないでね。じゃあ、スコーリーの危険じゃねー。生きてる？生きてる、すげえ。パネ。マジ仲間さんパネイス。オッケー、最後塗れば勝ち。よっしゃ、いいだ。いいぞ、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 順調、順調。あー、これ勝ったわ。はい、勝利のバコン。これバコンって呼んでます、僕。ダサいって、うるせえ。よっしゃーこれ勝ったでしょ、これ勝ったよね。オッケー、仲間割れで全力で喜んでいくスタイル。さあ来た、ここか、最後の決戦の場はミステリーゾーン、また戻ってきましたね。今この動画的には持久力と瞬発力1対1だっけちょっともう忘れちゃったんですけど、いろいろ挟みすぎて忘れちゃったので、テレビでよくあるこの試合勝ったら800ポイントということで、ちょっとこの動画でね、やっぱこう瞬発力と持久力本当はどっちがいいのかを結論付けたいので、最後この試合勝った方が勝ちということにします。はい、よくあるやつ。待って、チャージャーがいるんだけど、チャージャーがいますわ。もう怖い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 、チャージャーと戦いたくないんですけど。
チャージャーとローラー相性悪いよね絶対。うん、スペシャル溜まってるけど歩きにくいな。まあ行った大丈夫、気をつけてね、チャージャー出るからね。ゆっくり行こう、ゆっくり。あそこに乗ってる、あ、引いた、いや、それはきつい、あ、怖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 いあ、怖い、怖い、怖い、あ、落ちてったぞ今、お疲れー。よし、いいね。落としてもまあ俺らのポイントみたいなもんだから、順番待ち、順番待ち。この回転扉を使ったプレイするか、いや今はそんなことしてる場合じゃない、代表だから持久力、持久力代表として頑張ってるか俺。あれー、はい、つかう、あ、巻き込まれないんか、さすがに、さすがにな。まあでも倒せるね、お餅を倒した。今日のお昼ご飯は僕お餅グラタンでした、あのセブンイレブンの。待てよ、待て待て、あ、行かないで、行かないで、俺も連れてって、俺も連れてって、よっしゃあー危ねえ、引っかかる、あー危ねえ危ねえ、チャージャー、チャージャー怖い。なんていう名前、 なんかボビーオロゴンみたいなやつがいた。ちょ、これ永遠に行けないパターンだくそここに来て回転扉に邪魔されることになるとは。いたよな一人今、そっち行くのか。はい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 は。ということでご視聴いただきありがとうございました。僕の動画的には瞬発力が大切っていう結果になりましたが、うーん、まあ僕はどっちも大切だと思います。うん、なかなか引き下がらないよやっぱりということで、もしこの動画楽しんでくれたらぜひ高評価ボタン押してってね。じゃあ皆さんもまた明日もフェスが続くので楽しみましょう。ということでポッキーでした。じゃあ